皆さんこんにちは、おやじです。2023年1月31日です。時間は午前3時前ですね。外気温マイナス1度とかなり冷え込んでます。そんな1月最後の日、1月も終わりですね。早い。そんなところで今日もざくばらんに話していこうかなと思っております。今日のテーマはトラック運転手の待機時間について話していきたいかなと思います。で、特にですね、この荷主さんに苦言というかね、それをちょっともろもろ垂れていこうかなと思っております。はい、よーく耳の穴をかっぽじって聞いていただきたいと。あとお国の人ですよね。2024年から働き方改革ですか、いわゆる2024年問題とか言ってますけれどもね。で、運転手、特にこの業界、運転手の労働時間が長いということでね、もうこれ以上仕事をしてはいけないよ、仕事をさせてはいけないよといったような法改正がね、2024年からもうビシッと始まるようですけれども、で、運転手の待機時間なんですけれどもね、で、我々が荷物を積んで日本列島さまざまなところへですね、日本の、国民のためといってはなんですけれどもね、お客さんのためにその大事な荷物を待っているその人たちのために、私たちドライバーはですね、夜昼なく一生懸命トラックを走らせているわけですよ。で、トラックを止めるわけにはいかない。これを止めるとお店に商品が並べられない。これを持っていかないと食べるものがない。これを運ばないと車が走らない。ガソリンを運ばないと車が走らないと。で、これを運ばないと着るものがない。これを運ばないとエアコンがないとか、そういった我々はね、皆さんの生活物資すべてですね、この世の中にあるすべてのものをトラックで輸送しているはずなんですよ。で、その荷物を持って行って走るわけですけれどもね、その荷物をですね、いつも行ったらすぐに詰める状態ではなかなかないと。そうは言ってもね、9割方は行ったらまあ詰めるんじゃないのかなとは思いますけれども、私も一般の荷物長距離を含めてですね、十何年20年近くやってきましたけれども、でそんな中で、私の勤めていた会社はですね、自分のところの荷物が元請けでしたのでね、割と荷物に関しては行き品の荷物に関してはですね、ほとんど待つ時間がないといったようなことで、その点に関しては恵まれていたんじゃないのかなと思いますけれども、そうは言ってもですね、帰りの荷物は
結構待たされたりだとか、一般貨物の荷物をやるんだったら、やっぱりそうですね、まあ、半分とまではいかないけれども、まあ、結構な確率でね待たされたりもしました。で、特にですね、ジュース関係ですね、飲み物で、ジュースを作る会社がね近くにありましたけれども、割と近くにありましたけれども、そこなんかね、夏、今の季節ならいいんですけれどもね、夏にそういったようなね、清涼飲料水を製造するような会社に行くとね、もうすごく台数がいてね、もうほぼすぐ詰めないですね。行ったらもう1時間待ったりね、3時間とかね、もう昼から積み込みに入るとね、もう出るのがね夕方になったりだとか、そんなこともねしばしありました。で、今もそのようなことはね、そんな変わってないということをね最近耳にしました。ですのでね、今でもそういった清涼飲料水の会社はね、荷物ができないと、まだまだ製造段階でまだまだ荷物が出来上がらないといったような感じになってね、で待たされると、で待たされるのはまあ仕方がないとしても、いつ詰めるかもわからないので、たびたび現場をね覗きに行ったり、自分の順番が来るのかどうかこういうのもね、再々行ったり見に行ったりね、で現場のリフトマンにね、いつ頃になりそうと言って聞いたりもしますけれども、ああ詰めるようになったら呼びに行ってあげるから、まあ寝ときみたいな感じでね言われますけれども、寝られませんよね。寝て待っとけと言われてもね、寝られませんよね。まあ、常連さんだったら大体のことがね、わかるのかもわかりませんけれども、スポットでね、行ったような場合にはね、まあ、帰りの荷物で、スポットで入るところって、もうほとんどね、ほとんどというかもう全然容量がわかんないんでね、もういつ詰めるかもわかんない。下手すると順番をね、抜かされてるかもわからない。後から来た車の方が先に積んでいってしまう。こういったこともね、あるんですよね。ですのでなかなか寝られないで、1、2 時間ね車の中で寝るったってね、なかなか寝られませんよ。で、会社によってはエンジンを切っとけとかね、夏場なんかでもねエンジンを切っとってくださいとかね、そんなんしてたらねもう死んでしまいますからね、暑くて。待機時間が長いということは当然出る時間も遅くなるわけですよ。そこからスタートですからね、そこからスタートして翌朝、だいたい朝一番ですけど、朝一番というのは8時ですね、だいたい8時を目指して8時に荷下ろしできるように、もう最低でももうね15分だとか、ギリギリでもね15分だとかね、余裕を持ったらもう1時間とかね、もうほんと現場に着いて寝たいですよね。現場に早く着いてそこで4時間寝たり8時間寝たりね、10時間寝たりとかしたいですよね。今どうなってんですかね、現場に入れてゆっくり寝られるというのがね少ないんじゃないのかと思います。いかがですかね。私が長距離やってる頃は割とね、化学工場でもね
24時間守衛がいるじゃないですか。なのでね、工場の中でね、工場の駐車場の中で仮眠できたりねしてましたよ。大阪の製薬会社に行ってもね、夜中あの町工場というか、ま、町工場じゃない、割と町中にある工場でもね、中に入れて外で待機さすのはやっぱりね危ないんでしょうね。なのでね、守衛がいたらね、中で仮眠させてくれないかといたところ、あ、いいよと、中に入ってあそこの駐車場で寝てくださいといったようなこともね言われてますけれども、まあ、そういったところならまだいいんですよ。それだとか、そうですね、海の近く、海の近く、岸壁などだったらもう静かですからね。で、ほぼ民家がないじゃないですか。で、広いしね、そんな、なんというかね、まあ、交通量も多くないしね、そんなところで、まあ、近くでね、待機できるようなところであればいいんですけれども、本当ね、待機もできないようなところはね、また近くというかね、まあ、10分程度その辺にいて朝移動かけるとかねしてましたけれども、まあ、それにしてもね、待機時間というのが一番運転手のね負担ですよ。体力のね負担ですよ。で、国の方も労働時間がうんぬんとかね、仮眠時間430もそうですけれどもね、全て含めてそんなの厳しいことを言うんであれば、荷主の方にもね、どうぞ一つ言ってほしいですよね。もう待機時間なしで荷物を積ませろと、で、早く出発させなさいと。で、何時間もトラックをね、待機させるような、トラックをね、待たせて、遅く出させるような業者だったら、もうね、ペナルティみたいなものもね、あってもいいと思いますよ。そうでないとね、本当、運転手ばっかりがね、運送会社ばっかりがね、損するような感じですよ。荷主の方も、もう待機時間がなしと。で、バラ積みもなしと、まあ、なんとしてもね、フォークリフトでリフトで積めるような、もうバラ積みなんかやってたらね、もう最低でもね1時間はねかかりますからね、積むだけで1時間かかりますからね。で、平ボディとかだったら積んだ後にシート掛け、これがね10分そこらで終わりませんからね。まあ最短でも15分かな。もうね、高い荷物シート2枚掛けとかだったらね、ほんと30分とかね、それ以上ねかかってしまいますね。で、天気の悪い雨の日なんかね最悪ですよ。ですのでね、もう荷物もねしっかりと、もう運転手の負担にならないような荷姿をやってもらうとか、そんなことをね、荷主さんにお願いしたいですね。そして待機時間もね、ないように。お国の方がね、もう労働時間をここまでしかやっちゃいけないよと言うんであれば、荷主の方もうパッと積んでパッと出られるように、そんな荷物をね、用意してほしいなと思います。でないとね、2024年本当ね、運転手が減る一方ですよ。こんな商売やっちゃおられんと、ますます運転手不足になるんじゃないのかなと思います。それでは本日の動画以上です。ありがとうございました。皆さんからのコメントもお待ちしております。